る人に進行している病気5選。昼間眠くて仕方ないあなたへ。それ病気のサインかもしれません。保存してしっかり見てみて。夜何度も呼吸が止まってる。寝ても眠気が取れない。いびきピルマの眠気は要注意。うつ軽度の気分障害。心が疲れると脳もシャットダウン。やる気が出ない常に眠い心の SOS。代謝が落ちて体が省エネモードに。むくみ寒がり眠気ホルモン異常かも。脳に酸素が届かず眠気が頻発。顔色眠気立ちくらみ鉄分不足のサイン。食後に急激な眠気、血糖値スパイクの可能性大。